いや、マジかよ、炭治郎が家の中に入ってきましたよ。どうもシュンズ TV です。過去の動画見てくれた人わかると思うんですけども、炭治郎とねずこちゃんに私のトイストーリーのおもちゃが持ってかれてしまいました。そして私の家に攻めに来たんですけども、ジェニーちゃんが瞬間移動でアンティークショップに送り返してくれたおかげでなんとか助かりました。でもまたいつ攻めに来るかわからないのでとっても怖い状態ですね。それに、やあこんにちは、何をしているのかね。ダッキーとバニーは生意気なので、私の部下の炭治郎とねずこにたくさん懲らしめてもらっている。ダッキーとバニーももうそろそろ壊れるだろう。さあ炭治郎とねずこ、そのまま攻撃を続けなさい。うわー、頼む、やめてくれ。ああそうだ、痛いからやめてくれ。ママー、うっそ、ちょっとやめてくださいよ。炭治郎とねずこちゃんを洗脳してそうやってダッキーとバニーをいじめるの、本当にやめてくださいよ。ダッキーとバニーこのままじゃ壊れちゃいますよ。それに炭治郎とねずこちゃんは本当はいい心なんですけども、ロッツォに嘘をつかれて私が鬼だと、そして私のおもちゃたちもみんな鬼だと嘘をつかれている状態なんですよね。とりあえず今から隣の部屋のトイストーリールームにカメラを持って入っていきたいと思います。ステンチーとジェニーちゃんは唯一残っていますからね。チャンネル登録したやつは我々の仲間だ。さてトイストーリールームの前まで来ましたよ。果たしてちょっとね、ステンチーとジェニーちゃんが怯えてないかですよね。いやー、ステンチーとジェニーちゃん怖いよね。あれ、ちょっと待ってください。ステンチー、ジェニーちゃん、あれ、ちょっと待ってください。ステンチーとジェニーちゃんは、ステンチー、ジェニーちゃん、え、いない、いないんですけど。ちょっと待って、え、ステンチーとジェニーちゃんがいないってどういうこと。もしかしてこれはロッツォにさらわれてしまったとかそういうことなんですか。皆さん、ついに完全に終わってしまいました。ステンチーとジェニーちゃんまで連れてかれてしまったみたいです。ステンチーとジェニーちゃんがどこにもいないので、これはもう完全にシュンズ TV のおもちゃたちみんな壊されてしまい、シュンさん、シュンさん、ステンチーの声だ。ちょっとまだいるかもしれません。ちょっと探してみたいと思います。ちょっと待って、こっちの方から声が聞こえてきたんですけども、こっちの方なんですけど、でもいないんですよね。ステンチーとジェニーちゃん、あー、いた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 、よかった。なんでこんなカーテンの後ろに隠れてたの。いつもここにいるじゃないですか、二人は。一体何かがあったのかな、一体どういうこと。シュンさん、大変だ、誰かが入ってきたよ、この家の中に誰かが、わー、え、誰かがってどういうこと。入ってきたって、もしかして炭治郎とねずこちゃんですかね。ついに家の中に入ってきてしまったそうです。誰が入ってきたのかは分かりませんけども、もしかしたらもうこの家の中に誰かがいて、そして私のことを狙ってるかもしれません。もしかしたら炭治郎くんが剣で私のことを切ろうとしてるのかもしれません。ちょっとステンチーとジェニーちゃんを連れてもう隠れたいと思います。この家のどこかに隠れて身を潜めたいと思います。いや、ちょっとジェニーちゃんとステンチー、隠れよう、隠れるしかないよ、俺たちまでやられちゃうからね。ちょっとどこに隠れようか、どこに。この部屋はもしかしたら危険かもしれない、もうすでに見張られてる可能性があるからね。僕たち怖いよ、わー。大丈夫だよステンチー、ジェニーちゃんもいるし。ちょっとどうしようかな、どうしようかな。それに誰かが入ってきたって、だって普通に鍵閉まってるんですけどね。鍵閉まってるのに一体誰が入ってくる。あれ、ちょっと待って、やばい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 、よいしょ、閉まんない、鍵が開いてましたよ、やばい。だから誰かが入ってきたのかもしれない。ちょっと
どうしようかな、どうしようかな、どうしようかな、ちょっととりあえずどこかに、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 あーそうだ、この中だ、この中、よいしょ、よいしょ、ね、このクローゼットの中に隠れよう、よいしょ、隠れましょう、隠れましょう、この中だったら、ちょっと真っ暗だけど、真っ暗で、ちょっと、あー、懐中電灯、懐中電灯、懐中電灯、どこだ、懐中電灯、あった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 、よいしょ、懐中電灯、つけますよ、よいしょ、よいしょ、あー、ついた、ついた、ついた、よし、この中だったら、安心ですね。ちょっと外の様子も見えそうですし、この中でなんとか隠れましょう。皆さん、1階のクローゼットのところに隠れました。まあクローゼットというか物置のところですね。この中に隠れてれば安心だと思います。足音。ちょっと待ってください。足音が聞こえるんですけど、足音が。怖いよ。ちょっとステンチ、静かに大きい声出しちゃダメ。ちょっと誰かが近づいてきてるかもしれません。いや、確実に足音が聞こえましたよね。いや、なんか怖いな。こうやって隙間から見てるとなんかドキドキしますよね。あ、そうだ、ジェニーちゃん、ちょっとスクリーンロケーションでもし炭治郎くんが現れたらどんな感じになるのか教えてください。お願いします。うわ、もう見つかったらやばいですよ。剣を持ってますからね、剣を。マジで見つかっちゃダメですね。それに、ん、ちょっと待ってください。なんか今、通ったような気がしたんですけど、下の方。何かが通りましたよ、今。え？やばい。ノックされてる。ノックされてますよ。ちょっとすぐそこに誰かがいますよ。誰かが。やばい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 。確実に今クローゼットの外に何者かがいます。きっと僕たちのことを探してるんですよ。もしかしたらもうここに入ったのバレたかもしれません。あ、そうだ。もしも炭治郎くんがもう目の前にいて剣で襲ってきたら、ジェニーちゃんの瞬間移動でステンチーと一緒に逃げてください。待って、シュンさんは？シュンさんはどうするの？ステンチ、ジェニーちゃんの瞬間移動は一人しかできないんだよ。だから三人で逃げることができないの。いい？ステンチだけ助かればいいから、私のことはもう置いといて大丈夫なので、もしも炭治郎だったら二人で逃げてください。よろしくお願いします。そしてなんとか助かってね、他のおもちゃも助けてあげてください。そんなの嫌だよ。わーん。よし、じゃあ勇気を振り絞って開けてみたいと思います。行きますよ。よいしょ。何者かが、何者かがそこにいた。いましたよ、いましたよ。何者かが、ん？ちょっと待って。これってもしかして、うっ、うっ、ウッディだ。よ、相棒。それで今の気分は？ちょ、ウッディ、どういうこと、どういうこと。ちょっと、とりあえずトイストーリールームに一緒に行きましょう。マジかよ、ステンチーとジェニーちゃん。まさかのさっきの足音の正体ってウッディでしたよ。マジか、生きてたんだね、ウッディ。ゴミ捨て場で焼かれちゃったかと本気で思っていましたよ。よかった、ウッディ。ちょっと待って、どういうこと、どういうこと。俺の帽子どこだ。ああ、帽子、大丈夫大丈夫、ありますよ、ウッディ、ここに。よかったよかった。これね、スーパーベビーが取ってきてくれたんだよ、ウッディの帽子をね。スーパーベビー聞いて、すごいんだよ、もうスーパースーツでね、めちゃくちゃ強くなったんだよ。あ、そうだそうだ、ステンチー、ウッディはおもちゃのルールで喋れないけど、ステンチーはお兄さんが喋るおもちゃをっていう気持ちを込めて作ったから喋れるよね。お願い、ウッディが今なんて言ってるのか、どうして助かったのか教えて。シュンさん、シュンさん、ウッディはね、ゴミ捨て場まで本当にロッツに送られちゃったんだって。でもそんなウッディを助けてくれた仲間がいるんだって。え、仲間？ちょっと待って、ウッディをゴミ捨て場から救出してくれた仲間って一体誰なんですか？皆さん、よかった。ウッディが生きてましたよ。それに、炭治郎ではなく、ウッディが、この家の中に入ってきた、そうなんです。それに、ウッディのことを助けた仲間って一体、誰なんです？ノックの音、も
もしかしてウッディのことを助けてくれた仲間がちょっと出てみたいと思います。いやー、一体誰だろう誰だろう。ノックの音ってちょっと開けてみますね。ウッディのことをゴミ捨て場から救出してくれた仲間って一体誰なんですか。ちょっと見てみましょう。どうだ、嘘でしょ嘘でしょ、キティちゃんとマイメロとシナモン。そうか、サンリオの仲間たちで助けてくれたんだね。ちょっととりあえずみんな中に入りましょう。ちょっと待って、ステンチ、このシナモンとマイメロとキティちゃんは一体なんて言ってますか。そうだったんだ。キティちゃんは自分のせいでウッディがゴミ捨て場に行っちゃったことをすごく後悔して、シナモンとマイメロに助けを求めてたんだって。そしたら間一髪のところでゴミ捨て場からウッディを救出することができたんだって。もう少しで焼かれて粉々になるところだったけど、ギリギリで急停止ボタンを押したから助かったんだってさ。そうだったんだ、みんなありがとう。サンリオの仲間たち、ウッディのことを頑張って助けてくれたんだね。本当にとっても嬉しいよ。皆さん、ウッディが無事で本当に良かったです。早くトイストーリーの仲間たちにも知らせてあげたいですね、ウッディが無事だったよって。そしてボーピープにも本当に早く知らせてあげたいと思います。他の仲間たちが今アンティークショップに捕らえられてしまっているので、ウッディとステンチー、そしてジェニーちゃんと一緒に救出したいと思います。そしてサンリオの仲間たちはまたサンリオに戻ってもらいたいと思います。ウッディを助けてくれただけで本当に感謝でございますからね。それでは皆さん、またお会いしましょう。さよなら。みんな、今日は本当にありがとう。ウッディを助けてくれ